はい、皆さんこんにちは、亀鉄です。2022年12月6日です。乗っているのは急行船橋行きです。はい、八木崎駅を通過しています。次は春日部なんですが、進行左側に注目してください。はい、この踏切を過ぎたあたりですね、左側に更地が広がっています。はい、以前はですね住宅地だったんですが、取り壊しが始まっていまして、でこれはですね高架工事の仮線のね用地として使用されるということで更地化されていますね。まだねそのままのところもあるんですが、いよいよ高架工事が本格化するというところですね。そしてこの日ですね、春日部駅到着直前、進行左側の建物、重機が入って取り壊しの工事が始まっていました。ということでですね、いよいよですね1番線の浅草方面行きのホーム、仮ホーム化がもう間近というのが見て取れます。はい、数日前にも来ましたが、今日も春日部ウォッチングです。前回は12月2日に収録しました。もう古戦橋とねもうすぐにでも連結できそうな感じになっていますね。東口仮駅舎へつながる、古戦橋ですね。はい、そしてこの古戦橋降りるところから2階部分で、今回はですね2階のね駅舎の部分に注目していきたいと思います。2階の部分かなりね広いみたいなんですよね。なので階段やエスカレーター、エレベーター等で2階部分に上がり、改札を通過して入場するのではないでしょうか。もちろんね、東口仮駅舎の1階部分に改札口が設置される可能性もあります。こうやってね、予想しているときが楽しいですよね。どちらにしてもね、2階に上がった部分のコンコースはかなり広めに取られているようです。で、1階の浅草方面駅ホームから見ると、もうこんな感じにね、仮ホームが出来上がっています。三角屋根の東口改札、現在の改札口ですね。そして、仮駅舎と仮上りホームは現在こんな感じ、次第に形になっていきます。まだねこの日はねネットが張られていてね、全貌全部は見ることはできませんでしたが、かなりの規模になっているのは見て取れます。ロータリーもね少し工事してるんですよね。車道をちょっと広げてるのかな。パイロンが立っていたりしました。で、実はね、工事用車両がね、入れ替えをしているときもありまして、かなり大型なのでね、支障しないようにね、係員さんが警備をしています。こんな感じ。で、イラストだとね、島式ホームに仮ホームなってるんですが、現時点だと対向式かもしれないな、みたいにも見えます。まあ、右のネットの部分はね、東口の仮駅舎2階建てなのは間違いないんですが、まあ、ネットが取れないとね、どういう構造なのかは、まだちょっと、はっきりしないですね。はい、裏通りはネットが取り外されました。まあ、随分立ってますけど、こっちはすでに完成してるみたいですね。前回と動きはありません。駅名の看板とかもないんですけどね。やっぱりこっちはね、定期券売り場になるみたいですね。で、開口部はかなり小さいです。はい。定期券売り場なのでしょうかって言うんですが、表記を見たらね、定期券売り場、もしくはね、仮のね、宿舎みたいに書いてあったんで、まあ、駅員さんがね、寝泊まりするところかもしれないですね。そして、東口のロータリーと、健太のビルの跡地も、まあ、更地が広がっていると。で、補線車両もね、移動してるんですよね。もう止まってないですよね、長いところ。で、一の割よりは線路脇の工事も引き続きしています。で、この日はね、雨が降ってたんで、近くまでは行かなかったんですが、まあ、道路工事してるのは、この位置からでも見れました。いつも青いね、ショベルカーがね、活躍していますね。
で、この保線用地もね、近いうちに撤去されるようですね。で、保守用車はどうやら竹里に設置された引き込み線に移動したようです。まあ、今度ね、しっかり自分のね、カメラで撮っていきたいと思います。はい、7番線、8番線の跨線橋から見る東口駅舎方面です。まあ、結構ね、形になってきましたね。もともとの春日部駅がね、古いんでね、新しい建物ができるとなんか異質な感じがしますけどね。まあ、新旧混合で、まあ、これはこれで面白いですよね。しかしね、仮駅舎、仮ホームと言いますが、めっちゃ立派ですね。まあ、春日部駅は昔ながらのね、味のあるね、古いね、ホームなんで、屋根もね、古い場所あったりしてね、それはそれでいいんですけどね。こういうね、何気ないね、着発、発着のシーンも撮っておこうと思います。ね、こう、古いホームのね、屋根の向こうに仮跨線橋。そしてこの日はここも注目です。覆いがかぶせられている1番線浅草方面行きホームの北春日部寄りの位置ですね。右側の鉄道設備の方が明らかに古いんですが、左側の建物から撤去が始まったようです。重機がね、稼働し始めていました。こっちはオレンジ色の重機ですね。で、撤去した場所は更地にして、上りのね、仮上り線の線路を引くんじゃないでしょうか。で、あの覆いはね、取り壊しの際にね、まあ、ほこりとかが飛散するのを防止するためのものだと思います。野田線側はまだ動きはありません。クレヨンしんちゃんのね、ヘッドマークをつけたね、6万系が来ました。この編成だけですかね、取り付けられているのは。野田線だとこの1編成だけかもしれないですね。ちょっとプレスリリース確認してみたいと思います。八木崎の方へ向けて出発していきます。心なしかね、存在感を発揮し始めている東の仮駅舎ですね。まだ何にもね、稼働してないんですけど、どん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 大きくなってね。やはりね、2階部分が広いような気がしますね。日比谷線から直通してきたね、東武のね、7万系が出発していきます。 では今後もね、撮影していきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、いいね、評価ぜひお願いします。